公務文書や学年会議などで議事録が必要となる機会はたくさんあると思います。今回は Google ドキュメントを使って共同で会議の議事録を取る方法について説明していきます。まずは議事録のテンプレートを作成します。 Google ドキュメントの新規作成ページにあるテンプレートギャラリーを利用すると、目的に合わせたレイアウトを簡単に作成することができます。また Google カレンダー上で会議の予定を作成している場合、ドキュメント上でアットマークを入力、会議メモからあらかじめ作成しておいた会議を選択すると、会議名や日時、参加者が自動で入力されるため手間を省くことができます。テンプレートが完成したらファイルを参加者に共有して編集権限を追加しておきましょう。この議事録のテンプレートが教員に共有されていると、事前の宿題を各自で行ってきたり、会議中も複数の教員で共同的にメモを取ることができます。気になるトピックについては、コメント機能を使うことで、ドキュメント上での意見交流を行うことができます。定例で行われる会議の場合は、会議のたびに新しいドキュメントファイルを作成するのではなく、同じドキュメント上に議事録を追加していくといいでしょう。このように次回の会議の準備も前回の議事録を見ながら素早く行うことができます。いかがでしたでしょうか。これまで行っていた誰かが一人で議事録を作成することに比べて、議事録の作成の負担や内容の質がかなり変わってくると思います。ぜひ使ってみてください。今回ご紹介しましたツールの使い方やその他の活用事例については、始めようこれからの教員の働き方、 Google for Education を活用した公務事例ブックにも詳しく記載されています。ぜひこちらも併せてご参照ください。